はい、10月11日、本日のメニューです。デイリーマーケット情報、米国株大幅安の流れを受けまして、一時1000円超下落しました。結局900円台、900円の下落となっておりますが、ちょっと新興市場もまとめてここで見ております。ご覧ください。もうちょっと ずいぶん時間が遅くなってしまいまして、申し訳ないんですが。そして、そのためアトラクティブストックス今日お休みとさせていただきます。明日はこれを買えば、コスモス薬品優先ネクストで行きたいと思います。では、この後は、主要指数の動向と225採用銘柄を中心に大型株、今日は新興市場小型株も見てまいります。デイリーマーケット情報をご覧ください。はい。昨日のピントが合わない問題に関しましてコメントいただいております。トゥルーさんですかね。後ろに手のひらを添えればピントが合うと思いますよということで、ちょっとピントが合わない状況で、合わないですね。まあまあまあ見えるか今日は。でこうするとピントが合うと、あ、確かにそう、あ、本当だ、天才現るですね。私の手が濡れていた。本当だ。なるほど。なんかこういうもんじゃ合わないっていう感じです。まあもっとすごくいいカメラだったら、パパッとこうあったりしてくれるんでしょうね。フォーカスがね。なるほど。ありがとうございます。そういうことですね。きっと今後何かの役に立つと思いますので。ということで、まあ皆さんもご存知の通り、今日はこんな相場でありましたんで。ちょっとアトラクティブストックスは、なんかやってもあんまりっていう感じだと思いますんで、もう、このデイリーマーケット情報の方で全て見てしまうと。で、ここで今日値上がりした銘柄を全部見てやろうと思います。多分数少ないですね。100も多分ないんだと思う。新興市場入れても。東証一部で50いくつとかだったらそんな感じだったと思いました。私が午前中見たときは23銘柄しか東証一部で値上がりしている銘柄がなかったんですが、そこから、なんでしょう、指数的には下落率さらに下がった割には上がってきている銘柄っていうのがいくつかあって、だから、まあ全体的にはもちろん安くて、でも、いくつか、なんでしょうね、なんとか、そこの中をすり抜けてきた銘柄があるということですね。マザーズなんかひどい時1銘柄しか上がってんのなかったですもんねどうなっちゃうんだろうとかという感じでしたが、まあ結果、まあ、随分下げましたけどね。で下げて、まあチャート見ながら行きましょうかということで、10月11日木曜日、日経平均株価から見てまいりましょう。日経平均株価今日は915円18銭安 22,590 円86銭 3.89% の下落となりました。はい、昨日の夜間先物を見てですね、 22,300 円を先物が割ったあたりで、これはやべえなと思って、私はもう全部さっきもの業界ぶん投げたんですけど、危なかった死ぬところでしたね。まあ、昨日のアメリカ米株ですよね。ニューヨークダウ、831ドル安。ダウが831ドル、こんな長い陰線つけるのは結構珍しいですよね。まあ、今年そういうことが多々ありましたんで、あれですけど、過去3番目の下げ幅ですかね。ということで、75日線まで降りてきました。はい。っていう感じになっておりまして、ダウがの中身が昨日どうだったのかなっていうのをちょっとちらっと見た。30銘柄は、まあ、やっぱりこれだけ下げると、さすがのニューヨークダウ全面安になってまして、一番下げたのが、ナイキ。なんでしょうね。6.8% 下落。まあ、全部下げてますよ。で、そうですね。どっちかというと、やっぱディフェンシブがしっかりしている、しっかりしているというか、底堅いっつうか、っていう感じ、になってます。
もうちょっとこっち出ないんですけど、ナスダックですね。ナスダックが200日線をついに割ってきちゃったっていう感じです。昨日、結構200日線は最近割ってないので、みたいなこと言ったら、割ってきましたっていうのがナスダックですね。2年とかのレベルで見ても割ってないんですよね、この200日線は。ちょっと見にくいんで、拡大鏡で見ようと思うんですが、出てきませんけど。あ、出た。ここも割ってないですよね。ちょっと3年とかにしてみますか。そうすると、200日割ったのがここ以来。6月、2016年6月以来。何があったんでしょうかね、この辺は。6月って何でしたっけ。まあいいんですけど。で、そんな形でナスダック、まあいわゆるファング銘柄、ガーファ、下がっております。アルファベット 5% 下落、アマゾンが 6%。まあでも、そこが特別下がったのかっていうと別に、普通、アップルが 4.6%、マイクロソフト 5.4%。なんですけど、まあ結構下げてるんですけど、他の銘柄もそれなりに下げちゃいるんで、まあでもやっぱりその辺が弱いか、ですかね。っていう形でありました。で、その流れを受けて、半導体がちょっとダメージが大きいんでしょうね。っていう形でした。ナスダック結局、4% 下落。315ポイント安いな、7422ポイント、もう8000ポイント全然遠くなってしまいましたね。で、SP500 が 3.3% のマイナスという感じになりました。VIX 指数がですね、23.62 ポイントまで急上昇しておりまして、48% 上がってます。VIX 絡みで今、ね、今年の頭の記憶があるから、あんまりそこバタバタやってる方がいるのかどうかわかんないですけど、VIX 絡みの商品、 VIX 探査機とかが、まあこういう感じになるわけですよね。はい。ということであります。こちら VIX 短期先物 ETF です。21.6% 上昇と、そんな格好です。で、そんな流れがありまして、為替も円高になりまして、112円、一時111円台にも突入しております。というところでありました。日中の動きを見ていきたいんですけど、5分足、日経平均5分足、まあ朝、まあここ当然その、なんです、売り気配の銘柄も多いので、2万3000円台からスタートして、その後、値段つくに従って下がってきたと。2万2800円台。で、まあ、ずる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 来て、お昼明けてまた一段下がってっていうところですね。この辺、まあ、1000円安をいくつ、何回かつけたタイミングでありました。上がってるところでもちろん ETF 買い、ね、日銀の ETF 買いとかが入ったんだろうなっていう気がしますが、終日弱い展開となっております。で、他の指数見ていきましょう。トピックス。62ポイント安、1701.86 ポイント、3.52% のマイナスですね。もうなんか、そこに来ちゃいましたね、またね。1670ポイントあたりが、そこなのかなと思います。そこまでちょっとまた、このまま下げ止まらないと、そこまで、この辺まで下がってくるのかなという気がします。あとは、ジャスタック平均。こちらもマイナス。83円32銭安。3678円69銭 2.2% のマイナス。直近ちょっと安値を割り込んだタイミングもありましたが。まあ一応この辺で止まるっていうことなんですかね。3660円あたり。ここが一応止まるポイントなのかなというところです。マザーズ指数。こちらも、まあ、8月安値割り込まなかったですね。832円が安値ですが、今日そこまでは割り込まなかった。48.2 ポイント安、952.9 ポイント 4.8% のマイナスとなりました。まあ、マザーズは指数だけで見るとそろそろ買い時なのかもしれないなとかっていうのはちょっと思ったりしてますけど。どうかな。まあ、ここで反発すればダブルボトムっぽく 見えないこともないんでいいかなというところです。リート指数とかっていうのはこういう時どうなのかというと、ほぼ変わらずということで、ハッピーな指数ですね、この人は。はい。まあ、
今年の前半ぐらいまで随分厳しかったですから、許してあげましょう。ということで、225銘柄の中身を見ていきますが、今日はなんとかですよ、値上がり銘柄数が1、値下がりが224、変わらずなしということであります。もう、まあ、この記念すべきこう225分の1の銘柄だけお伝えしておきましょう。もう朝方から比較的下落率が低かった銘柄ですね。で、なんとかプラスに浮上してきた大和ハウス工業、7円高3363円 0.2% 上昇。なぜプラスだったかはよくわかりませんが、頑張りました。ということで、ありますね。あとはマイナスです。まあ、ディフェンシブがやっぱりそれなりにしっかりしてるかなっていうのと、一個だけちょっと値下がり率の低いところで見ておきたい。スクリーンホールディングス。はさすがにもう安すぎるだろっていう買いが入ってきたのかなっていう感じですかね。70円安6110円 1.1% 下落です。半導体がこぞって売られてる中で、意外としっかりしましたねっていう感じですかね。だかそう思うと、ここまで安くなる理由はまだないのかもしれないなっていうね、スクリーンとか。みたいなことをちょっと思ったりします。あとは、半導体安いですんで、まあでもそこまででもないのか。東京エレクトロン。まあ安いですよね。サムコ。3% ぐらい。その 3% だったら今日の下げからすると大したことはないですよね。日経平均と同じぐらいっていうところでありましたんで。という形でありまして、ダイワハウスだけが頑張ったというところでありました。はい、あと、まあ、下落率上位の方から見ていきたいと思います。1位が板ガラスでした。まあ、ここのところしっかりしてきていた分売られるっていうのが日本株も米株もそうなんですけどね、モメンタム株が逆に大きく売られるっていうような展開ですので、好業績であって、で、かつバリエーションの高いものを中心に売られてきております。板ガラス128円安1183円。9.9% 下落。特に材料はありません。そういう大型の株が材料なくこんだけ売られるっていうのもちょっときつい話なんですけどね。で、下落率2位がファナック。まあ、この、今年の軟調さという意味でのマイナスの目を見る上での代表的な銘柄っていうことなんでしょうね。やっぱり、ファナック1395円安19000飛び飛び5円、 6.8% の下落、年初来安値更新となります。あとは資生堂が下落率3位521円安7317円、 6.65% 下落ですね。ここの8月安値水準まで下がってきておりまして、久々の200日線割れとなっております。これも2017年の4月以来ですかね、200日線割れというところまで下落です。あとは JXTG ホールディングス、55円90銭安802円 6.5% 下落です。ちょっとこれもアイランドリバーサルっぽくなってますんで、もうちょっと下値あるのかもしれないですね。また上にちょっと行きにくくなってしまったような感じがありますが、あと TDK、700円安、1万540円、6.2% 下落と、これも200日線まで、売られてしまいました。あとは、それで言うと、丸紅ですかね。丸紅が、ここのところ、高値付近におりましたので、ちょっと一気に売られてきた。64円50銭安、986円、6.14% 下落。で、昨日決算ありまして、下方修正発表しました安川電機。
なんか、まあ、安買いに関しては決算の影響があったのかどうなのかよくわからんって感じですけどね。195円安3020円 6% 下落。なんか、タイミング良かった気もしないでもないですけどね。あんまり業績の悪さが目立たないような感じになりました。ひょっとしたらこういう日じゃなかったら、悪材料出尽くし的に上がってたのかもしれないんですけどね。あとは富士電機、エバラ製作所、久保田、ソフトバンク。ソフトバンクはちょっときつかったですね。まあ、ファングが下がるとソフトバンク下がりやすいっていうのはありますんで、590円安、9535円、5.8% 下落です。この高値からもう2割まではいかないか。まあ、2割近く下落しているという格好になってます。225の下落銘柄そんな感じでありました。あとは、上がった銘柄を今日は全部見てやろうと思います。一部からいきますかね。技研製作所が、値上がり率トップでした。業績発表ありましたね。特にこの3ヶ月のですね、業績がかなり良かった。急回復したということで、2桁。増益ですね、になっております。430円高3375円、14.6% 上昇です。まあ、業績絡みで上がっているってところが多いんですが、2位はドン・キホーテホールディングス、ユニを正式に買収することを発表しております。高値更新ですかね。630円高6680円、10.4% 上昇。ABC マート、こちらも業績が良かったですね。520円だから6790円、6.3%、8.3% 上昇。ABC マート、昨日、一昨日か、一昨日の推奨銘柄でしたので、まあ、やはり予想通り業績良かったというところでした。多岐価格、最近話題の多岐価格ですね。バカマスタケです。580円高。6.7% 上昇、9230円。やっと値段がまともにつき始めましたかね。あと、スタジオアリス。これも業績ですね。上期の業績発表ありました。138円だから2403円、6.09% 上昇。イオンモール、イオン関連の銘柄がちらほら入っていて、イオンモールミニストップ。あとユナイテッドスーパーマーケットホールディングス、この辺が入ってますね。イオンモールあたりはもう業績観測が日経かなんかで出てて、かなり今期いいだろうと、今決算いい筋出るだろうということで、すでに上がっていた銘柄でもありますが、もう一段上がってきたということですね。実際の数字確認してさらにもう一段高、97円高2032円 5% 上昇。あとは何かあったかな、何かあったかなっていうのなんですけど、オーバーも業績ですね。第1クォーター赤字幅縮小というところでした。ですね。あとは X ネット、これよくわかりません。ずいぶん上がってます。44円高、まあ、最近同意ついていた銘柄です。44円高1109円 4.1% 上昇。あとは松屋、銀座松屋百貨店ですね。こちらも業績発表ありまして、47円高1264円 3.86% 上昇。パルグループも業績発表ですね。むしろもうそれぐらいしか買う材料は特にないんですが、あと TOW。29円高848円 3.5% 上昇。小島業績良かったですね。ビッグカメラが先に業績アップして良かったっていうところを確認して、で小島も安く始まったんですが、結局その後買われる展開。16円高541円 3% 上昇。あとは富士製薬と、ライフコーポレーション、ユナイテッドスーパーマーケットホールディングス、ヒトコミュニケーション、こちらが、まあ、なんとか戻してきたですね。特に材料はないと思います。あと、千代田、これ決算発表ありましたね。
35円高に1188円、 1.6% 上昇。今日値上がりした銘柄こんな形になってるの多くて、安く始まって後で戻してきたっていうパターンの銘柄がまあまあ多いのも特徴かなと思います。あと島村、これよくわかりません。まあ底値圏だからってところで買いが入ってきたっていう部分も、あるようですね。あとはコメダ、決算発表、業績発表を受けて上昇。33円高2302円、1.45% 上昇。これ何でしたっけ？船場、船場か。14円高1045円、1.36% 上昇。エコスは昨日下げてましたかね？確か。昨日上げて続伸ですね。食品スーパー、22円高1900円、1.17% 上昇。日興、27円高、随分下髭をつけてっていう感じですが、2545円、1.07% 上昇。ランドビジネス、5円高515円、1% 上昇ですね。トップカルチャー、なんかありましたかね、材料が。4円高421円 1% 上昇。あとサムティ、不動産サムティが、15円高1618円、0.94% 上昇。ケーズホールディングス、ケーズ電気ですね。電気、家電量販店が今日良かったですね。小島はじめとして、連れ高するような形。ケースホールディングス、10円高1375円、0.7% 上昇。2つ下、値上がり30位に山田電機がおります。4円高563円、0.72% 上昇。35円高4910円、0.7% 上昇。この特に特段材料は確認しておりません。産業紹介。なんでしょうね。TSI とか良かったですけどね。産業紹介別にっていう感じでしたが、13円高2175円、0.6% 上昇。で、あと、続伸続くってのは変ですね。続伸しております。理想教育。おととい決算発表して非常に数字良かった。6円高1050円 0.57% 上昇。あとは、PC デポ。ですね、ギリギリ上げてきましたね。陽線を陽線で、かぶせに行く。3円高535円 0.56% 上昇。ハミ、9円高1640円 0.55% 上昇。高級、1円高202円 0.5% 上昇。ダイジェット、9円高1881円 0.5% 上昇。この辺になると特に言うことはなくなりますが、あと、ちょっと間違えた。長野特急先に見ちゃったんですけど、上昇してます。29円高、2029円 1.45% 上昇。新興市場先に出ちゃいましたが、本当はこっちを出したかった。元気寿司。30円高6310円 0.5% 上昇。グルメ回転寿司なかなか好調だというところですね。あと4°C ホールディングス、10円高2345円 0.4% 上昇。違うわ、高砂熱化学、15円高3875円 0.4% 上昇。じゃあ高砂価格、高砂工業工業か。で、それで見ていくと、結構ここのところ新興市場も買われた銘柄がきついんですよね。間違えた。テリロジーとかですね、最近高値取ってきたところが昨日から急落してます。テリロジー217円安1285円、 14.45% 下落。あとはここが厳しい、ハーモニック375円3495円、 9.69% 下落で安値更新。困ったことです本当に
あと、やっぱりこう、モメンタム、バリュー株がっていう、まあ、バリュー株っていうのは、モメンタム、バリュー株、バリエーションの高い株、ワークマン200円安、6850円、2.8% 下落。買われてきた銘柄がこのように、売られてると、そんなところですかね。マザーズも、まあ、アルベルトとか、1520円安、11,360円、11.8% 下落。まあ、主力、マザーズは特に主力が弱いんですよね。メルカリ、まあ、メルカリそこまでじゃないのかもしれませんが、125円安、3145円、3.8% 下落。ミクシー、182円安、2575円、6.6% 下落。あと、サンバイオ、ここも、ウェイト高いですが、105円安、3540円、2.9% 下落。そんな形であります。まあ、そんなところ、まあ、どこ見ても大体安いと。で、業績特別良かったところとかっていうのだけ、なんとか上げたっていう形ですかね。というところでありました。明日以降の見通しは、明日はこれを買いの方で見ていきたいと思います。以上、デイリーマーケット情報のコーナーでした。